見てください、あれ。あれはダーカーです。ベルン皇帝との戦いの時にも出てきましたよね。エルダーの力はこっちに持ってきたが、眷属たるダーカーは思いっきり無惨して残ってやがるようだな。アカシックレコードの中だが、性質は外にいるのと同じだ。全部ぶっ殺さねえと面倒だぜ。データのある相手とはいえ、数が数です。注意して戦いましょう。魔神城からのダーカー出現、エフメラの成り立ちといい、ますます放っておけませんね。ふん、あれ、魔神城が壊されてると思ったら、そうかそうか、君たちか。君たちがここにいるってことは、兄さんもう負けちゃったのか。思ったより早かったな。あなたは。安心して、敵討ちとかそんなことを言い出すつもりないからさ。無惨しただけみたいだし、そのうち集まって復活できそうかな。あなたは一体何者なんです？何が目的なんですか？あれ、兄上が言っていなかったかい？戦いを広めるのが目的ってさ。それよりいいのかい、ガーディアン君。僕なんかにかかずらってて、そろそろクエントが大変なことになってるはずだよ。世界を救うつもりなら早く戻ってあげた方がいいよ。それじゃあね。言われるがままというのは尺ですが、気になります。ハリエットさんたちのところに戻ってみましょう。ハリエット様、総員配置につきました。ありがとうございます。まさかガーディアン君が不在のタイミングにこんなことが起きてしまうなんて、ね、間が悪いというか、なんというか。心配は無用です。剣の巫女はこの時のためにいるのですから。手が震えてるぞ、剣の巫女。無駄に虚勢を張る必要もないだろう。よもや私の代でとは考えます。できれば使いたくない力でした。ですがその時が来たのであれば、この身、この力、剣に捧げるのみです。ガーディアンがいらっしゃれば心強かったのですが。ない、それは触れないだろう。それよ、来るぞ。馬鹿にはできないかもしれないね。輪行、ブレスが来るぞ。結界展開。無用です。
が言います。あれを倒し封じろと。我が身はそれを成すための器であると。すぐに終わらせます。皆さんはどうか巻き込まれないよう。相手は巫女に任せるとしても決して赤き邪竜を逃がすなよ。どうしたんだアリエット。なぜでしょう。かの邪竜を見ていると胸騒ぎが止まらないのです。胸騒ぎか。終わりです。赤き邪竜、ここはあなたがいる場所ではありません。深き地の底に眠りなさい。いやお見事剣の巫女。さしもの赤き邪竜も天敵相手じゃ肩なしだね。もっともそれが普通ならだけどさ、そこは力と名声を求め城と共に崩れ落ちたものがエフィメラと共に眠る場所。その無念、その怨恨、その魂、受け皿があったらどうなるのかな。アリサ様危ない。剣の封印が効いていない。何か他の力が。剣の巫女、裏切り者ね。この声は鉄。魂を赤き邪竜に宿したというのか。エフィメラの力によってな。剣の巫女の力は赤き邪竜の力を封じるが、エフィメラの力は根源が違う。封じきれないのも道理だろう。かつて世界を壊した存在と今世界を壊そうとする者のハイブリッドとは贅沢ですね。でも封じきれないってことは、あれどうすればいいんですか。倒すしかありません。その身を微塵に切り刻むのがいかに邪竜であろうと。
上の魂を救うためにも、ですが、私が封じねば、叔父上があまりにも不憫です。聞け、ガーディアン、剣の巫女、奴からエフィメラの力を引き剥がす方法は一つだけある。兄様、それは…ガーディアン、邪竜の動きを止めろ。剣の巫女は封印の準備と援護を。そこまで至るのは、あとは僕が。何をする気なんですか？エフィメラの専門家にしかできないことをするだけだ。問答している暇はない。動け。災いを払う光の鎖となりて、うごめく悪意を束縛せよ。人道！ダメです。邪竜とは異なる力が束縛を。召喚による肉体損失の復元、および魂の定着。ふざけた真似をしてくれる。それは僕が見出したもので。僕が捨てた研究だ。定着するべき場所はこちらだ。赤き邪竜の内などではない。どこのどいつだか知らんが、ふざけるなよ。それを扱っていいのは僕だけだ。それを使うべき相手はそんなところにはない。兄様、封印できたんですか？いえ、剣は言います。封印は完全ではないと。これでは一時しのぎが関の山。そう間を置くことなく、赤き邪竜は出現するでしょう。その時こそ邪竜を打ち滅ぼし、叔父上の魂を解放せねば。あまりにもかわいそうです。兄様、ハリエットか。大丈夫だ、僕は問題ない。ルーサーさん、何をしたんですか？肉体の召喚による無限再生を術式に干渉して食い止めただけだ。邪竜自身の力は残っている。さらにエフィメラの力によって強化術式もかけられていた。心してかからねば返り討ちに遭うぞ。気軽にうなずくものだな。それでこそガーディアンというべきか。僕は疲れた。少し休ませてもらう。